あぶねー、録画ボタン押し忘れてた。よかった、気づいて。はい、というわけでやっていきましょう。今回使う武器は、銀モデラーです。サブが9番ボムなんですけれど、スペシャルがカーリングボム、なんかピッチャーだっけなってやつなんだよね。なぜかサブと、スペシャルのボムが違うんですけれど、使い方難しそうだな。こっち側は来てないかな。こっち側から裏取りされることが多いっぽいので、ここちょっと意識した。あれ、ダイナモじゃん。え、ダイナモってもう使えるの？ちょっと使いたいな。ランク20になったら使えるようになるのかな。それともヒーローモードかな。さあ、溜まったんで使っていきたいんだけど、これあれだよね、チェイスボムラッシュと同じような感覚で使えばいいんでしょ。あぶね、届くね、ダイナモさん。ものすごい飛距離じゃん。スパショみたいになってんじゃん、それ。超使いて。でもこっちの飛距離は全然足んないんだけど。普通のカーリングボムより飛距離短くなってるのかな。それとも年のせいかな。年のせいで飛距離が良くなってるのか。もう来てるね、来てるね。この銀モデラーは基本的に打ち合いには寿司コラとかには勝てないんで、なるべく1対1での戦いは避けていきたい。なので逃げて逃げて逃げまくって、圧倒的塗り力を活かして縄張りバトルを制覇していくという、そういうスタイルでやっていきたいと思います。逃げ腰チキンプレーは得意なんでね。はい。塗ることだけに専念してみましょうか。あとはカーリングボムラッシュをちょっとうまく使っていきたいな。来るかな、こっち。来てないかな、大丈夫かね。ちょっと攻めるかな、でも。真ん中まで中央まで攻めたら残り1分になったら攻めようかな。さあ、打ち合いは逃げていく。カーリングボムラッシュたまるの早くね、これ。相当、必要ポイント何ポイントだったっけな ?180 だったっけ。すぐたまるね。やっぱりこのさ、メインとの塗り効率が高いから、届かねば出て、ダメだ、降りないと。結構近くまで行かないと、届かないね、カーリング。厳しいな、これ。ただですね、近距離的なのに、よいしょと。牽制しづらいっていうのがあるわな。でも近づいてきた敵を、マッパで倒す。マッパじゃない、マッハで倒す。裸になってどうすんだよ。銀モデ対決、これは負けたくない。ほっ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 、危ねえ、危ねえ、危ねえ。すげえヒットさせなきゃいけないね、このメイン。なかなかね、1対1の勝負はきついものがあるんで、相当近くまで、近づかないと、キル速度がね、負けちゃうね。ちょっと攻めるかな、残り1分になったらね。ここから一気に畳みかけていきましょうか。はい。敵はね、あ、敵のチームはあんまり攻めてこないタイプだぞって思われてると思うんで、ここで残り1分になってから一気に攻めていくスタイル。ちょっと隠れてるの、なんて言った？ちょっと任せようか。任せて、こっちにいる。こうやってちょっと段差を利用してのボムラッシュ、逃げ場をなくすっていうのがいいんじゃない？これ。使い道難しいな。で、逃げ場をなくしたら追い詰めていく。ナイスナイス。基本的には1対1の勝負は仕掛けずに、味方がいたら一緒に戦うというスタイル。これがやっぱり勝率がいいですわな。さあ、こっち側もちょっと塗っとくよ。よいしょっと。ああいうところって塗り残しになっちゃうからね。いちいち塗ってあるところにね、わざわざね、ボム一つ分、あ、なんか抜けられてるこれ。あっちか。あっち側から抜けられてんのか。しまったな、全然意識してなかった。やっぱちょっと前線上げちゃうとこうやって裏取りされちゃうから困るよね。どこ行った？こっち側？いない。そこか。この野郎。届かね、届かね。ちょ、単射程すぎんだけど。ここで、無理か。これで塗りで塗っていくしかない、最後。まずいぞ、これ。ああ、届かな。しまった、今止まっちゃった。これはどうだ？やばいんじゃね？マップ見れない。ああ、これは負けたよね。いや、やっぱ前線上げない方が良かったのかな？え？マジ？いやいやいや、これは、ちょっと不正を感じるけど大丈夫かな？多分銀モデラー補正があるんですね。ありがとうございました。さあ、ガンガズ野外音楽堂続きますね。ここどうなの？カーリングボムラッシュ強いのかな？もうちょっと飛距離が出ればね、制圧できそうな気がするけど、それだと強すぎるのか？これぐらいの調整がいい感じなのかもしれないね。さあ、銀モデが相手に2人いるんで、塗り負けないようにしたいんですけれど、今回は若干キル寄りにした方がいいのかな？うん、相手の方が塗り力強そうなんで、相手の武器を見てちょっと戦っていくと。やだな、キル苦手なんですよ、私。打ち合い弱いんで。こっち側は、来てるね。来てるね。上か！もう来てる！はいはいはい、逃げて、逃げて。あれなんだろう、銀モデじゃないよね。銀モデ同士だったらなんとかできそうだけど、ここにいない、いないか。立っていった、オッケー。立つ、取り、あとを、濁しまく、インクマ！そのタイミング難しすぎる。これなんだ？ザップ？この飛沫。若葉ではないよね。ちなみに、上がれない、上がれない。どこ行った？あ、ザップもインクアーマーなの？それ強くないか？ちょっと使ってみようかな。もう売られてるかな。使ってみたい。やっぱりこうやって多方面に打った方が、相手がね、多分動きが予想しづらいから。あ、じゃあやめてください。ごめんなさい。死んでしまいます。あれ、ザップだね、やっぱり。見た感じ。いいな、ザップ。ちょっと使いたいな。使いたい武器が多すぎるんだよ、今回。やっぱさ、メインとサブがさ、あ、メインとサブじゃね、サブとスペシャルが一新されたから、全然使い勝手が変わってくるからね。ちょっといろんな武器試したいな。さあ、カーリングボクシーやってるね、やっぱり。
上から見るとすごい制圧力だね、あれ。なかなか近づけない。長射程の武器だとちょっと出てきた。そうだけど、危ねえ、よかった。寿司コラに打ち勝ったと、すごいすごい。記念品もの、記念品もの、ナイスナイス。あ、また来て、こっち来ないで、危ねえ。いいぞいいぞ、打ち合いしないって言ってるのに、相手とっさに出ちゃう場合は仕方ないよね。で、これで登っていく。あ、しゃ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 、間違えた。手がおぼつかない。酔っ払いみたいになってんじゃん。今日はシラフなのに。こっち来てる？シラフなのに酔っ払いみたいな運転になっちゃう。やめてよ、ちょっと。アブさん可愛いって言って、また女の子の人気が増えちゃうから、そういうアピールはいらないよ、ほんとに。やめて。じゃ、また来てる、また来てる。逃げて、逃げて。二つプレイ、二つプレイでいきますよ、私は。塗ることだけ。あそこいる。カーリングボムで制圧していく。やっぱ制圧力が強いのかもしんないな。どっちかっていうと、こういう開けた場所よりも、壁が多いところ。ホッケ不当とか強いかもしんないね。ああいうさ、角があるところでカーリングで反射させまくって動きの予測をさせないっていうの。そのボムラッシュ強いかもしれない。一応来てるかな。一応塗っといて、来てないかな。よし、いた、やったぜ。寿司コラに、よし、危ない、危なかった。インクアーマー硬すぎんよ、お前。ちょっと寿司コラに打ち勝つとすごい嬉しい。さあ、ちょっと塗っても塗り返されちゃうね。やっぱり相手の塗り具が強いんで、これはちょっと倒していかなきゃいけないかな。カーリングボムラッシュでこっちの道塞いで、でこっちに来たところをこっちで狙っていくスタイル。ダメだ、ちょっと直接当たっても、小ダメージしか打てないんだ。そこにもいた。危ない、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 死ぬ、死ぬ、死んでしまいます。逃げて、逃げて、ちょっと牽制しつつ、こっち側から来る、ちょっと待って。こっち側から来させないようにして、塞いで、上からも来るかな。さあさあさあ、いい感じ、いい感じ。ここで中央を押さえておけば勝ちだからね。さあ、こっち側も来てるかな。これ抜けられてはないね。ローラーさんもいる。OK。あ、カーボンローラーもあんじゃん。カーボンローラーってなんだろう、今回、サブとか。あ、またいた。これは、よっこいしょ、いちょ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 、危ねえ。最後打ち勝っていく。ここで打ち勝ったことによって勝利はもう確実なものになったんじゃないかな。最後のボムラッシュ塗りをしてフィニッシュ。さあどうでしょう。さあ、あ、中央抜けられてんじゃん。でもこれは勝ったよね。でも前回の試合の分があるから。ああ、でも結構ギリギリなのか。今回わかんないね、このマップ見ただけじゃ。圧勝してるかなと思ったら意外に飲食してると。難しいね。さあ、バッテラストリートになりました。今度はどんなバトルになるんですかね。銀モで引き続き使っていきたいと思います。長距離射程が相手にいないっていうのはすごいありがたいな。マニューバーもそんな射程ないんで、銀モレと同じぐらいでしょ多分。だから、そんな打ち負けはしないと思いますけど、やっぱりこの圧倒的塗り力を生かして塗りで味方に貢献するスタイル、それでやっていきたいと思います。ここのバレル強そうだな。さあ、そこになんかローラーらしき人がいたけれど、こっちは逃げていく。怖い怖い、ちょっと待って、早いよ。ちょ、お、多すぎだろ。なんでそんなに降ってくるの。全員あれかね、マスキングしてたのね。マスキングじゃない、なんだっけ、ターゲットオンしてたのかな。あんなだけ増えるんだね。やっぱ強いわ。一番強いんじゃない。いや、一番強いのは多分インクアーマーだな、今のところ。ちょっと待って、めっちゃ降ってくるんだけど。マニューは3体もいるのか、相手。そりゃ降ってくるわな。怖い怖い怖い、やめて。ヨシコちゃん、ヨシコちゃん、さあそこにいるよね。ちょっとこれはカーリングボムリでアブディ出しをして、この圧倒的制圧力。さあそこにいるだろう。どこ行った、どこ行けた。あっちか、あっち行ったね。怖い怖い怖い。さあ逃げていく。塗りも結構強いな、このカーリングボムピッチャーだっけ。うん、いい感じ。さ、多角的に見なければいけないんですけど、ほんと2になってからさ、見るところ増えたよね。侵入口がさ、たくさん増えたからさ、その分いろんな方向を見なくちゃいけないから、休む暇がないよな。大変だわ。若さでアタックができない。そこにいる。打ち勝っていきたい。動きで翻弄していく。ナイス、いいぞ。立ち回りで勝つ。打ち合いで勝てないのは立ち回りで勝てばいいんだぜ、ベイベー。さあ、カーリングボロシ使いたいね。そこで追い打ちで挟み打ち、こっち来ない。これ上投げらんない。あ、届くね。オッケーオッケー、届くんだ、ギリギリ。こういうことで落ち着いて、それを覚えとこうかな、ちょっと。カーリングボムはジャンプ投げで結構高さは届くぜ、ベイベーみたいな。さあ、これ今圧勝ですわな。圧倒的に勝ってる感じ。このローラーいるね。ローラーは後ろから挟み打ち。ナイス、味方。オッケー。ボムやめて、ボムやめて、怖い怖い。このボムは、マニューバー？マニューバーのボム？あー、ついていていて、怖い怖い。あれか、マニューバーカスタムみたいなのあんのかな？マニューバーにも種類あるみたいだからね、今回。さあ、残り1分になったね。こっから畳みかけていきましょうか。このインクアーマーいいっすね。よいしょっと。さあ、ここで、おっとっとっと、ナイス、おこぼれ。いいね。って逃げていく。ここね。よいしょ、おい、まずい、まずい、まずいです。それは逃げらんない。ごめんなさい、許してください。それは逃げらん、ナイス、おこぼれ。やったぜ。置きボムがうまく決まったね。気づいてなかったのかな今。さあ、でこっちが違うか、どこだ、これか。まだマップの位置把握してないという初心者ぶりを発揮していますけど。
ここ塗って、こういう塗り残しは結構何パーセントかに響くだろうからね。よいしょ、ちゃんと塗っといて、さ、そこいるかな、怖いな、ボムで、あぶ、うー、なんかいた、こっち撃たないで、こっち撃たないで、ごめんなさい、許してください、何でもしますんで、で、かわいいね、高いところから代わりにボムされたら、下の方なんもできないからね、単色で。さ、そこにもいる、これは倒して、いった、いいところだ、壁置きして、残り8秒、これ一気に行きたいな、よいしょと、ナイス、いいね、いいね。さ、ナイスインクアーマー、これ一気に攻めよう、みんなで、さあ、すげえすげえ、3人で一心同体の攻撃。これはハマったんじゃないよな。ちょっと抜けられてたけど最後。さあどうでしょう。かなりコンビネーションが良かったね。インクアーマーのね、回転率がすごい良かったわ。さあどうでしょう。じゃかじゃかじゃーん。ほい。お、2065。すごいバレル人めっちゃ塗ってんの。ありがとうございました。